私のボーイフレンド、ダラス・クラークにはいつも彼の周りにまとわりつくピックミーガール、男性の注目を集めようとする女性がいた。名前はオリビア・フィリップス。彼女は私が糖尿病で高糖質の食べ物が食べられないことを十分に承知していた。それなのに、今回のハイキング旅行で、彼女は何とか私を騙して高糖質のエナジーバーを食べさせ、私の血糖値を急上昇させた。私がインスリンペンを取り出して注射しようとしたとき、恐怖で背筋が凍った。私の薬が生理食塩水とすり替えられていたのだ。地面に倒れ込み、乾いた嘔吐を抑えきれずにいる私を見て、オリビアは軽蔑したように薄笑いを浮かべた。あなたっていつも大げさよね。ただの砂糖よ、死にそうなふりする必要なんてないでしょ。だからダラスにあなたの薬をすり替えるよう言ったのよ。もっとタフになって体力つける必要があるんだから。私は息苦しさを感じながらダラスの方を見た。ダラス、私の薬をちょうだい。もうすぐインスリンを注射しなければ死んでしまう。ダラスは少し眉を潜めた。少し大げさすぎると思わないか？ちょっとの砂糖で死ぬなんて聞いたことないぞ。オリビアの言う通りだ。お前はほんと、注目を集めたがりだな。みんなでなかなか集まれないのに、お前はいつも騒ぎを起こす。私の心は沈んだ。すぐに父に電話をかけた。パパ、いじめられてる。死んじゃうかもしれない。パパ、何かしてくれるの？それとも見て見ぬふり？ダラス・クラークは私の携帯電話をひったくると、通話終了ボタンを押した。彼の顔は軽蔑と焦燥感でいっぱいだった。サブリナ・タナー、マジでそんな子供じみたことするつもりか？お前は大人の女だろうが、まだ親に告げ口するのか？彼は私の携帯をポケットに押し込み、冷たい笑いを漏らした。一通の電話で、森のどこかで働いてるお前の親父が、颯爽と現れて助けに来るなんて本気で思ってるのか？恥をかくのはやめろよ。彼は知らなかった。自分が蔑んでいたその男が、実はこの自然保護区全体の所有者だと。つまり、この山全体が私の家の所有物なのだ。血糖値スパイクによる吐き気とめまいが私を襲い、視界は霞み、ぼやけていった。ダラスのいわゆる女友達であるオリビア・フィリップスは間髪入れずに口を挟んだ。ダラス、初めから言ったでしょ、女ってのはほんと計算高いって。彼女見てよ。エナジーバーを一本食べただけでもう弱ったふりして、あなたに同情させて山道を抱っこして下ろしてもらおうとしてるのよ。彼女は続けた。でも言っとくけどね、あなたたちラブラブな二人は、二人きりの時間に甘ったるくしてればいいのよ。他のみんなの時間を無駄にしないで。今夜、私たちより彼女を選んだら、飲み会の罰ゲームで容赦しないからね。ダラスは彼女のからかいを笑った。お前の狩猟でか？子供用テーブルが似合いだな。バカ。その言葉、後で飲み込ませてやるから。冗談を言い合っているうちに、二人は遊び半分で抱き合うことになってしまった。これほど完全に節度を欠いた身体接触は、今回が初めてではなかった。ダラスが初めて私を彼のグループに紹介したとき、オリビアはそこにいた。彼女は私を見るなり、にっこり笑い、ぎゅっと抱きしめた。あなたが彼女なのね。ダラスはいつもあなたの話ばかりしてたよ。やっと直接会えた。写真よりずっと可愛いじゃない。彼女の口調は友好的だったが、その目は一瞬で私を頭のてっぺんからつま先まで見渡した。私たちが席に着くと、彼女はさりげなく言った。デートなのにワンピースで来たの？すごく女の子っぽいね。でも言っとくけど、私たち結構うるさいグループなの。ゲームとか始まると、汚さないように気をつけた方がいいかも。私はとっくに諦めたけどね。
この連中と長く一緒にいすぎて、カーゴパンツの方が楽なのよ。汚れないし、動きやすいし。みんなは笑った。まるでカジュアルな集まりにワンピースを着てくること自体が、この世で一番変なことであるかのように。私は彼女の微妙な敵意を感じたし、ダラスの友達グループには絶対に馴染めないことも分かっていた。それでも、私がダラスにその気持ちを伝えるたび、彼はまるで私が問題であるかのように言ったものだ。オリビアは男っぽい性格のおてんば娘なんだ。悪気はないんだよ。もっと理解してくれよ。君を友達に紹介するのは仲良くしてほしいからで、やきもち焼かせるためじゃないんだ。そんなことしてると俺が恥かくんだぞ。私が考えすぎだと証明するためか、彼は無理やり私をこのハイキングに参加させた。そして今、この無害なはずのおてんば娘が満足げな笑みを浮かべて、地面で苦しむ私を見下ろしている。ダラスは苛立たしげに私の足を軽く蹴った。いい加減にやめて起きろよ。みんなのハイキングの邪魔だ。高血糖の症状で全身がぐったりし、一呼吸ごとが胸を焼くようだった。私は必死に彼のズボンの裾をつかみ、残るすべての力で懇願した。薬を。私のインスリンをちょうだい。本当に息ができない。第2章。私の赤らんだ顔を見て、ダラスは一瞬ためらった。彼はしゃがみ込み、私を少し起こした。本当にそんなにひどいのか？私が口を開こうとしたその時、オリビアが突然大げさなおえつを上げた。彼女は傷ついたような表情で私を見つめ、まるで私が許しがたい罪人であるかのようだった。サブリナ、なんで私にそんなことするの？私、ダラスの彼女だからって、1本$200以上もする輸入の高級エナジーバー買ってきたのに。すごく健康的で栄養たっぷりなのよ。そんな極端な反応を起こすわけないじゃない。彼女は目を赤くしてすすり泣きながら言った。まさか私を陥れようとしてるの？私のこと好きじゃないのはわかってるけど、そんな風に狙い撃ちするなんてひどいよ。彼女は涙を浮かべてダラスを見た。ダラス、私たち何年も友達だよ。私の性格わかってるでしょ？女より俺たちの絆って言ったのはあなたよ。だから今日選ばせる。あなたの昔からの友達を選ぶの？それとも彼女を選ぶの？ダラスはすぐに慌てて私を放り出し、彼女のもとに駆け寄って慰めた。もちろん俺はお前を信じるよ。これは俺が悪い。彼女を甘やかしすぎたんだ。彼女にお前に謝らせるから。彼の突然の動きで私は再び地面に倒れ込んだ。小さな石が危うく私の目に飛び込むところだった。一方、他のみんなはすぐにオリビアを取り囲み、慰めの言葉をかけ始めた。オリビア、泣かないで。君がそんな人じゃないことみんなわかってるよ。マジで？あの子ほんと大げさだな。ダラス、一体彼女のどこが良かったの？きっとわざと揉め事を起こして、オリビアと距離を置かせようとしてるんだよ。ダラスは優しく、すすり泣くオリビアを自分の腕の中に引き寄せ、そっと慰めていた。彼が私に告白した時と同じくらい優しい表情だった。しかし今、彼の実際の彼女である私は、隅に追いやられ、締め出されていた。私の視界はもうぼやけ始めていたが、私は必死に頭を持ち上げ、ダラスとオリビアのハイキング用リュックが遠くないところにあるのを見た。突然、ひらめいた。私のインスリンペンは彼らのリュックの中に隠されているかもしれない。激しく息をしながら私は地面を這いずり始めた。指先を必死に伸ばして前へ。ちょうどリュックのストラップに触れようとしたその時、警告もなく、ハイキングブーツが私の手の甲を容赦なく踏みつけた。オリビアだった。焼けつくような痛みに
私はうめき声を漏らした。しかし彼女は驚いたふりをして大げさに息を飲んだ。あらまあ。ごめんなさい。わざとじゃなかったの。でもサブリナ、なんでわざわざ手を私の靴の下に置いたの？これも私を陥れるための芝居？彼女の声は哀れで、不当に扱われているように聞こえたが、彼女の顔にはあからさまな高笑いが浮かんでいた。しかし、彼女は他の全員に背を向けていたので、誰も彼女の顔の悪意に気づかなかった。だから、私がどう説明しようと、誰も信じてはくれないだろう。もどかしさが胸に重くのしかかった。彼女の足がさらに強く押し付けられ、私は弱りすぎて手を引き戻せなかった。指が彼女のブーツの下ですりつぶされていく感覚を、痛みに歪みながらもはっきりと感じるしかなかった。痛みで叫ぶ力さえなかった。私が何も言わないのを見て、彼女は唇を尖らせ、不満そうにつぶやいた。なんで何も言わないの、サブリナ？私もう謝ったよ。それでも納得いかないの？私がひざまずいてお願いしなきゃ許してくれないの？ダラスは物音を聞きつけ、眉を潜めて近づいてきた。オリビアは素早く足を上げた。彼は私の赤く腫れた手には一別もくれず、代わりに彼女を保護するように自分の後ろに引き寄せ、私に厳しく怒鳴った。サブリナ、十分に迷惑かけてないか？さっきの件もまだ追及してないのに、また始めるつもりか。お前は、ここの全員が惨めな思いをするまで満足しないのか？彼は上から私を睨みつけ、まるで犯罪者に判決を下すかのように吠えた。今すぐオリビアに謝れ。第3章。ダラスがオリビアを守るその様子は、彼らこそが本当のカップルのように見えた。突然、3日前の出来事を思い出した。別のグループでの集まりの時、ダラスとオリビアが個室を長い間出ていた。不安に駆られ、私は2人を探しに出て、ようやくトイレの外で見つけたのだった。廊下の照明は暗く、オリビアは両手をダラスの腰と腹部の間に置き、2人の体は密着しており、見るに耐えないほど親密な様子だった。私が激怒して駆け寄った時、彼女はちょうど彼のズボンのチャックを締め終わったところだった。彼女はいつも嘲笑いを含んだ目つきで私を見た。彼女は言った。サブリナ、誤解しないで。ダラスのチャックが引っかかっちゃって手伝ってあげただけなの。一方、ダラスは全く動じていなかった。むしろ私が邪魔をしたことに少し苛立ちさえ感じているようだった。ベイビー、深読みするなよ。オリビアと俺はただの友達だろ。それに、彼女は基本的に男どもと同じだし。オリビアは俺たちの仲間なんだ。彼女はいつも俺たちが持ってて彼女にないものが羨ましいって言ってるから、ちょっと見せてあげたっていいだろ？私は呆然として言葉が出なかった。彼がそんなとんでもないことを平然と言えるなんて信じられなかった。その夜、私たちは大喧嘩になり、私は別れたいと言った。しかし、彼は態度を一変させ、私を抱きしめては誓いを立て、涙まで流した。彼の謝罪はとても誠実に思えた。3年間の関係を思い、私は結局心を軟化させた。今振り返ると、私はその関係そのものにしがみついていたのではなく、ただ、投資した3年間を手放すのが惜しかっただけなのだとわかる。腐った関係にしがみつき、愚かにもそれが蘇ることを願っていた。情けなかった。私たち、終わりを私は地面からかすれた声で言った。ダラスは一瞬凍りついた。そして突然嘲笑いを漏らした。また別れ話か？サブリナ、一度お前の機嫌を取ってやったからって、毎回やってくれると思うなよ。彼はしゃがみ込み、私の顎をつかんで、私が彼を見上げるように強制した。難しいふりをするのも、
度が過ぎるとうんざりするんだぞ。至近距離から彼の顔をじっと見つめていると、彼は突然見知らぬ人のように感じた。彼に残っていた未練は完全に消え去った。最後の力を振り絞って、私はゆっくりとはっきりと言った。私は棚明けのサブリナ・タナーよ。あなたたちは、私の家の土地で私をこんな風に扱っている。その結果を考えたことある？棚明けの人をいじめるなんて、よくそんな勇気があるわね。私の口からその言葉が出た瞬間、グループは騒然となった。棚明け？彼女の言ってる棚家ってどこの？他にどこの棚家があるっていうの？あの超有力な棚家に決まってるじゃないか。今私たちが立っているこの自然保護区全体が棚明けの土地だろ？なんてこった、砂糖で脳みそ焼けちゃったのか？この田舎者が棚明けの令嬢だなんて言い出すなんて。オリビアが一番大きな声で笑った。彼女は目尻の笑い泣きを拭い、いたわりのふりをしてダラスの肩をポンポンと叩いた。もう、みんな。かわいそうな子をからかうのやめてよ。彼女、もう泣きそうなのがわからないの？これ以上からかったら、次はどこの国の女王だとか言い出して、お前らの首をはねに来たなんて言い出すわよ。もう一つの残酷で嘲笑に満ちた笑い声が空気を満たした。彼らが笑い尽くした後、オリビアはポケットから何かを取り出した。青と白の注射ペンだった。私のインスリンだ。第4章。私の目が輝いた。希望を感じながら、必死で彼女に向かって手を挙げようとした。くれ。私の指先がペンに触れようとしたその瞬間、オリビアは手首をひねり、器用に私の手の届かないところにペンを引き戻した。彼女は残酷な霊障を浮かべ、近くに立っていたプラチナブロンドの男、イーサン・バイルズに了解したような目配せを送った。イーサンはすぐにそれを察し、彼女の手からペンを受け取ると、下品で捕食者的な目つきで私を見た。彼女がそんな純真無垢な娘だなんて信じないね彼は言った。それからまるで犬をからかうかのように彼は私の目の前でペンをぶら下げて揺らした。欲しいか？張ってこいよ。それで俺に懇願しろ。私の頭はもう曇り始めていて足は立つ力もなかった。純粋な本能で私は前に這い進んだ。うわ。マジで張ってる。早く、これ動画に撮らなきゃ。やばいわこれ。彼らの興奮したヤジとスマホカメラのシャッター音が耳に響き、屈辱が私を完全に包んだ。ダラスの表情がさらに暗くなっていくのも感じ取れた。彼はおそらく、私が今、彼を完全な馬鹿に見せていると思っているのだろう。それでも、私はもうどうでもよかった。私の体は限界に達していた。すぐにインスリンを打たなければ、ショック状態に陥ったり、死んでしまったりする。私はイーサンの足元まで這い、彼を見上げて哀れに懇願した。お願い。私にちょうだい。お願いだから。イーサンの笑みはさらに不快なものになり、彼は相変わらずペンを振り回し、渡そうとしなかった。代わりに、オリビアが大げさに息を飲み、口を押さえて驚いたふりをした。あらまあ。サブリナ。あなた、これやったことあるみたいね。彼女は顔を真っ青にしたダラスの方を向き、無邪気なふりをして尋ねた。ダラス、彼女ってあなたの背後でこっそり他の男と変な支配ゲームして遊んでるタイプじゃないよね。その一言が、ダラスが溜め込んでいたすべての怒りに火をつけた。このインバイ目。怒りの叫びとともに、彼は私の横腹を残忍に蹴り上げた。その残忍な力で私の体全体が宙に浮き、近くの木の幹に激しく叩きつけられた。激痛で視界が暗転し、私は完全に気を失いそうになった。ダラスの顔は怒りで歪み、一歩一歩私に近づいてきた。
彼は私の顔の真ん前に立ち止まり、うなるように言った。いえ。一体誰なんだ、あいつは。私は痛みでほとんど意識が朦朧とし、息をすることさえ難しくなっていた。できることは弱々しく首を振るだけだった。しかし彼はこれを犯行と解釈した。まだ言わないのか。彼は怒鳴り、次に私の胸をまっすぐに蹴った。私は自分の肋骨がはっきりと折れる音を聞いた。喉から金属的な味がこみ上げ、血が混じった唾液が口の端から溢れ出た。焼けつくような痛みと酸欠状態が重なり、体は激しく痙攣し、私は意識が遠のいていくのを感じた。私が完全に意識を失おうとしたその時、群衆の後ろから怒りの叫び声が響き渡った。やめろ。もう一度私の娘に手を出したら、お前たちはこの森から二度と歩いて出られないぞ。